今日は文法などの勉強は本当にいらないのかというテーマについて話したいと思います。私はいらないと、以前の動画で主張しました。語学は文法の勉強は必要ない。語学はインプットだけで覚えると。私は実際にインプットだけ、日本語をここまで覚えられましたので、そういうふうに主張しているわけなんですけれども、それに対しては本当かって、文法は必要でしょうというコメントをいただきます。そのあたりは実際どうなのか、私の体験も交えて文法の役割について説明できればと思います。結論から言うとですね、語学には勉強が必要ないです。インプットだけでいいです。で、文法に関しても勉強は必要ないです。ただ調べ物の一つとして文法は役立ちます。その理由を詳しく説明したいと思います。先ほども言いましたが、私の実体験から話しますと、僕は日本語を勉強せずにインプットだけでここまで覚えられました。一応最初の頃は教科書を買ったり、ちょっと読み進めたんですけれども、本当に4割ぐらい、教科書の4割ぐらいでやめちゃいました。でそれも多分 N 語の教科書なんで、本当に出てくる文法はここに座ってもいいですかとか、そのぐらいのレベルでした。でもちろんそのくらい勉強したところで、日本語なんて全然聞き取れなかったし、喋れもしなかったですね。で、そこから勉強をやめて、ひたすらインプットしてたら、結局日本語を覚えたということですね。なので、あの時はちょっと勉強したからって、今の俺の日本語力があるっていうふうには思っていません。で、この肝心のインプットの話をしましょう。人間は言語をインプットで覚えるっていうのは、私の実体験でもありますし、一応それを裏付ける理論があるんです。それはクラッシェンさんという言語学者のインプット仮説です。仮説とは呼ばれていますが、私とか他に第二言語がめちゃくちゃ上手くなったっていう人の実体験を聞くと、立証済みかなと思います。確かにインプット仮説には部分的な反論はあります。インプット仮説は 100% インプットって言ってますね。アウトプットは全く役に立たないとか、そういうのも言ってますが、意識的な練習で改善できる部分はあるでしょみたいな部分的な反論はあります。でも人間はほぼほぼインプットで覚えるっていう大枠を否定しているちゃんとした学者は私が知ってる限りいません。なのでインプット仮説の大枠は正しいと思っていただいても大丈夫だと思います。じゃあこのインプット仮説は何を言っているかと言いますと、人間は理解可能なインプットのみで言語を習得します。意識的な勉強では習得しません。と主張しています。ここでキーワードが2つ出ました。無意識的な自然な言語の習得と意識的な言語の勉強ですね。この2つは区別されてます。別物です。前者の言語習得はインプットのみで身につく能力です。皆さんはこうやって母国語を覚えました。だって日本の方なら日本語を無意識的に喋りますよね。例えばお腹が空いたって言いたいときに、そうだな、胴体の真ん中の部分はお腹で、プラスがすくの連用形、すきプラスタコのた、すきた、でもイオン便ですいたっていう風にはならないですよね。お腹が空いたらお腹がすくってパッと出るじゃないですか。これは日本語を無意識的に習得したからです。で、私も日本語は母国語じゃないのですが、喋るときはパッと出ますので、日本語を無意識的に習得したと言えます。で、おそらく第二言語を勉強されている皆さんはこの状態を目指されていると思うんですね。で、それに対して言語の意識的な勉強は暗記したルールに基づいてパズルのように文章を組み立てて喋ることですね。先ほどのお腹が空いたの例もそうなんですけど、例えば英語を覚えようとしている方で喋ろうとするときに、ここは括弧形のエッドをつけなきゃとかって考えちゃったりして、口が止まりますよね。時間をかけたら文章は作れるかもしれませんが、間に合わなくて会話にならないし、それでも文章が不自然だったりします。で、多くの人は、会話練習をしているうちに、その文章を作るスピードは速くなって、いずれペラペラになるでしょって考えている方は多いのですが、実は言語習得と言語の勉強は全く違う能力でつながらないんだと。インプット仮説で分かってます。なので、文法の知識を増やしても自分の流暢さは上がりません。じゃあ言語をネイティブのようにパッと喋れるようになりたいので、自然に習得するためにはどうしたらいいのか。答えは理解可能なインプットをたくさん浴びるしかないんです。まずインプットの部分いきましょう。インプットというのはその言語を読んだり聞いたりして触れることです。あなたは英語を覚えているのなら、英語を長時間ひたすら聞きまくったり触れまくったりしたら、自分の脳が無意識的に解読していって、気づいたら瞬発的に理解できるようになっていく。こうやって大量にインプットすることを、イマージョンって呼ばれることもあります、界隈で。これをやらないんですよ、ほとんどの人は。英語の単語帳や文法の勉強ばかりしていると、言語の意識的な知識しか育たないし、本当の言語力は身につきません。実際に1日に何時間英語のドラマを見ます？英語のラジオを聞きます？っていう話です。文法とか意識的な知識は全く役に立たないわけじゃないんです。これについては動画の最後に触れます。でもとりあえず、
文法とか気にせず、たくさんインプットしてください。リアルなコンテンツをたくさん見てください。ただ、単なるインプットじゃなくて、理解可能なインプットって、先ほど申し上げました。じゃあ、理解可能って何やねんと。意味はそのままで、要は大体理解できそうなインプットのことですね。皆さん経験があるかもしれませんが、例えば英文とかで、この単語の意味は知らないけど、でも文脈からすると大体こういう意味だろうと。推測することってあるじゃないですか。母国語でもそうですよね。日本語の小説を読んでも、わからない単語がたくさん出てくると思うんですね。でも流れで意味は大体わかりますし、支障なく読めますよね。こういうのが理解可能なインプットですね。こういうのを続けると、知らない単語を無意識的にピックアップしていたり、習得します。なんですけど、そうしたら初級者、中級者ぐらいの方はほぼわからないじゃないですか。こういう理解可能とか、ちょうどいいインプットはなかなか出くわさないと。難しすぎて推測どころじゃないと。子供向け番組とかで始めたらいいと思うんですけれども、こういうコンテンツってあまり楽しめないじゃないですか。じゃあ何が一番効率的なのか。我々現代人にしかできないことです。ツールを使ってインプットを理解可能にすることです。推測しなくてもいいです。ほぼわからないインプットを調べ物の一つや二つするだけで理解できる幅がだいぶ広がります。文脈で意味を推測できなければ、その単語辞書で調べたりして、意味が出てきます。これで分かりましたということですね。で、これは単語だけじゃなくて文法も役立つわけです。例えば日本語勉強中だとして、これが食べたいっていう日本語に出くわしたとしたら、じゃあ、たいっていう語尾が、欲求を表すって知っていると便利ですよね。とか、じゃあ子供のくせにのくせにっていうのを調べると、大体こういう意味だよってわかるじゃないですか。くせっていう単語単体とはちょっとニュアンスが違うじゃないですか。こういう時に文法っていうものが役立ちます。インプットの理解度を上げる一つの調べ物として役立ちます。いや、じゃあ文法必要じゃん、嘘つけって思った人はいるかもしれませんが、活用とか言葉の配置のルールを勉強して、それをもとに文章を作ろうとするっていうのとわけが違うのが理解していただけたと思います。英文を文法で可分析するっていうことではなくて、こういう形があって大体こういう意味だなって英文を大体理解できればいいんです。あとはインプットを繰り返しているうちに無意識的に習得します。なので文法の勉強は必要ありません。調べ物だけでいいです。いやちょっと待って、今のはインプットを理解しようっていう話でしょ。自分は実際に英会話するときはどうすると思った人がいるかもしれません。これは別の動画で詳しく話していますので手短に説明しますが、インプット仮説が言っているのは、インプット力はやがてアウトプット力になる。要するに、会話能力は会話ではなくて、インプットで身につきます。理解するのが先です。理解できるようになったら自然に自分から文章が出るようになります。私も日本語を一切喋らず、インプットだけ3年間してたら、ある日自然に日本語の文章を作れるようになりました。もちろん、よどみなく話せるようになるのには、会話の場数が必要です。最初からペラペラってわけじゃないです。でも自然な文章は出てきましたよ。そこからです。まるで母国語と同じような学び方ですね。もちろん母国語習得と第二言語習得には違いはありますが、これに関してはほぼ一緒だと考えていただければと思います。私は今でも日本語の活用の知識はちょっと微妙です。未然形連用形とかそういうのは大体わかりますが、日本語流暢になってから覚えましたし、日本語喋ってる時は活用を意識しません。今は連用形使ってるとかそういうのは全く意識してませんので、言語の自然な習得と意識的な知識は全然関係ないという、証拠になるのではないかと思います。あなたもスラスラと英語を話せるようになりたいんだったら、ルールを暗記せず大量インプットプラス調べ物をたくさんしてください。はい、以上、私が文法が必要ないと言っている理由でした。ここからはあくまで補足なので見なくて大丈夫です。人間はインプットだけで覚えるのなら、じゃあ言語の意識的な知識は役に立たないのかということについて少し触れたいと思います。結論から言うと、意識的な知識は役立ちます。極端な話、必須ではないです。で、例えばちょっとセンシティブかもしれませんが、義務教育を受けられなかった人っていらっしゃるじゃないですか。読み書きができない方とか。正直現代以前の人間はほとんどそうでした。でも彼らは問題なく正しく喋れています。そりゃそうですよね。だって文法があっての言語じゃないです。逆です。すでにある言語を体系的に噛み砕こうとする学問が生み出したのは文法なんですね。客観的なルールじゃないんです。だから日本語にも文法が2つあるんですよ。分析方法はいくらでも作れますから。とはいえ、現代人のほとんどは義務教育を通して自分の母国語についてある程度知識があります。その知識はどこで役立つのか。これもインプット仮説の一つですが、意識的な知識はモニタリング機能、監視機能があるのです。そんな難しくないです。皆さんは日常的に体験されていることです。日本語でも話す前に一度考えたり、後で言い直したりすることはあると思います。
例えば、本能的にそれ違くないって言いたくなるけど、ちょっと待って、正しい日本語は違わないかとか、今のは二重敬語だっけ？今のは抜き言葉だっけ？正しい日本語はこうか。これ方言だっけ？標準語ではこうかとか。それです。それが監視機能です。要するに、無意識的に出ようとする言葉を直接知識で変えることはできないのですが、管理、修正はできます。この現象を第二言語で言うと、インプットがまだまだ足りない段階では、間違った発言を言い直すために役立ちます。例えば、形容詞に「だ」をつける癖がある外国人がいるとします。すごいだよとか。この人は形容詞に「だ」をつけちゃいけないっていうのは頭で分かってるんだったら言い直せます。本能的な日本語としては「だ」をつけたがるんだけど、一瞬考えたら、ダメだとか。で、正しい日本語のインプットを続けたら、そのルールを自然にピックアップして、形容詞に「だ」をつけなくなるんだけど、それまでは監視機能で人為的に自分の発言を直すことはできます。でもその時はやっぱり一瞬考えるので会話が滞ります。だから最終的にはインプットが必要とのことですね。なので個人的なおすすめとしては、第二言語のネイティブが義務教育で覚えたくらいの知識をどこかで覚えるのがいいかなと思います。でもこれはネイティブと同じく事後でいいです。流暢になってからでいいです。その言語を無意識的に理解できるようになってから文法の説明がスッと入ってきます。はい、ということでちょっと理屈ばかりの動画になりましたが、これで大量インプットが重要だと説明になればと思います。ご視聴ありがとうございました。